これもまた妻の本分。時は戦国、地は乱世、誰もがすさみ奪い合い倒れゆく世の中にして、最も熱くたくましく活力に満ちた時代。今無数の英雄たちが意志のままに刃を取り、一つの頂を目指す。選ばれるのはただ一人。天下の頂へ参りましょう。腹ごしらえを済ませておりますれば。お市様、どうかこちらへ。光の差す未来へとお進みくださいませ。市にはなくて、あなたにはあるのね。あなたも失えばきっとわかるわ。夢を見たら気を失っちまって。
私はこれ式では倒れぬのだ。残酷なのね。一からどれだけ奪うの。ここは松の冷静さが物を言いそうだ。犬千代様の竹にも物を言いますれば。夢を見た気がする。悲しい夢を。織田最高のニートなれ。もっとお野菜を食べますればしなやかに動けまする。こういう時慌てた方が負けなんだよね。そんな構えで大丈夫か。ならば、いざ。足腰は家事垂直でも鍛えておりますれば。一騎打ちこそが戦の花よ。貴殿と出会った。それが拙者の運の尽き。現世の魔王は大御殿なり。残党ごとき拙者にお任せあれ。拙者ども手柄の取りようがございませぬ。弱点を探るのだ。お手合わせ嬉しゅうございまする。ここからです。かけろ次郎丸。母のごとしい奴か。ごめんなさい。
度でも蘇る。まさに地獄の夢のもと。守ります、シロウマル。リスマは死んだ。何を言っているの。見事なお手前で。死ぬな、大御殿魔王。俺たちの野望が。痛くない。どうして嘘をつくの。織田残党ども、貴様らの心根が一番の罪を。いいんだよ、俺は俺たちの魔王だ。パンを炊くにははじめちょろちょろ、戦ははじめからぐつぐつ参りまする。いつも刑事がお世話になっておりまする。こちらはつまらぬものでござりますが。これはご丁寧に聞いておりますよ、利家殿との仲睦まじき日は。刑事、寝るときはお腹をしまっていますか。この辺りは冷え込みますがゆえ。松姉ちゃん、もう子供じゃないんだよ。今朝はお腹出てたけどさ。
軍神は不在、いるのは無敵ばかり。もしかしてコロッと負けちまうのか。雪景色は雪景色に恋の風、風を引いたらご愛嬌。寒さに負けず、敵にも負けず。広いものにはこれが前田の松目の決断にござりまする。恋に溺れりゃ浮世は。なんだかね、蚊帳の外には飽きたんだ。やべ、ちょっと避難させてもらうよ。千代様にかなう殿方などおりませぬ。守ります、シロー丸。わあ、俺たち孤立無援。見事なお手前で。道が開けたぞ。西条さんを吸収せよ。足腰は家事炊事でも鍛えておりますれば、犬千代様ならばこの程度で済みませぬ。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうする。俺は無敵。はい、それはともかく俺は無敵。かけろ、ジローマル。この凍土は久しき戦でお前の無理をせぬ。いいえ、あなた様より離れる方がずっと。カズカ君、どこ行くの。決まっている、出撃の命だ。行くぞ、一歩も遅れずついてこい。忍びについてこいって無茶言うね。大の男が手間をかけさせるな。そんなこと言いつつ優しいね。痛そう。俺だったら泣いちゃう。見習うろ、ここは誰かに任せる。誰か剣心様の手足となる兵を倒せると思うな。この恋文、刑事さんに添削してほしいぜ。またすごいものを見せていただきました。いいから下がってな。あとは俺が引き受けだ。モミジの他に火の彩りは求めません。ああいう頑張りや一人は必要だよね。あっぱれにござりまする。どうやら素振りは無駄となりませぬようで。
イシャモンを揺り起こす覚悟がありますね。こんなことなら俺が身代わりに。しのぐにはかなえ、上杉の精鋭ぞ。俺直すような土産話を作っちまいな。了解っす。いくら暴れようと剣心様に届きはしない。何やってんだい畜生バラ。虎が倒れていた。抜かれた剣、血を吸わぬ限りは止まらない。剣よ、雪の中咲き誇りなさい。刑事から聞きました。主への思いに料理の腕、忍び殿はきっと素敵な奥方になりましょう。お腹がグーとなりますれば、いち早く決着をつけまする。それはほんまあでやかなる私の剣。私は鞘の中には戻れません。やめろ、もっと恋をさせてやりたいんだ。持ち帰ります。いただきます。どうか油断だけはなさりませぬよう。お任せあれ。目を見張る式のようにあでやかに行け。何年も高みに登り詰めているのだ。分かった、死んだふりすればいいんだ。所詮俺らは舞い散る木の葉の一枚一枚。刑事、その心を頼りにしていますよ。役に立ってるんなら嬉しいね。松目はいつでもあなたの味方ですよ。ただし昼寝はなりませぬ。みんな、こっからが勝負だ。気合い入れるぞ。お願い、桜丸。あいや、しばらく前田刑事、歌舞伎者にて候。持ち帰りまする。あれは見張るかず、草せに。お前と見た空の青。いざ客人たちに永遠の眠りを。屈伸が来た。ついに現れたか。我らでは勝ち目なし。これまでです。冷たき棺にて眠り、全身にまとわれたその凛々しき佇まい、松目に揺らがせることができまするか。これが前田の、松目の決断にござりまする。お前の魂、そのいわれはどこにある。この戦終わりはきっと腹が減るな。そう思い、お米は炊き上げてござりまする。嫌い者には服。あなた様と戦いのように生きるなと。
つ。京都花火祭り開催。勝って兜の尾を締めましょう。ふんどしは今すぐ締めてくださいませ。バーサラヤ、今年も綺麗だね。あ、ま、松姉ちゃん。刑事、油を売ってる場合ですか。とはいえ松目も花火は好きでござりまする。この花火は見逃しちゃならねえよ。おいしい屋台はあっちの方に。刑事、完全に土地の方と同化しておりまする。ここにも良いお友達がいるのですね。ごめん、タローマル。剣神様のお席を取りまこう。一元藩も同じに藩も仲良な。お手合わせ、嬉しいございまする。心置きなく行くぞ。湯気の下ごしらえは我らが。さあ、かっこよくなってこいよ。おう、引くよーし、ボタンよーし、テンター。はいよー、バーッサーよー。いや、これこういう空気が好きだよ。このまんじゅういいね。こっちの水飴も、あの人見てるとなんだかこっちも楽しくなるぜ。秋の夜長に蚕の花、そこの姉さん美人だね。あー、俺の男はかっこええどすわ。犬千代様のようにたけりますれば。知った、それから立ちすくむ自信がある。軍神の采配ある限り上杉は上昇だ。乱戦こそが戦の花よ。俺のしたい喧嘩とは少し違うんだよな。願わくば羽をください。飛んで逃げるために。いくら暴れようと剣神様に届きはしない。笑顔で挨拶したら見逃してくれるかな。それがし手を出さぬなら勝ちを譲ろう。手応えのなきこと、まるでおかゆのよう。さすが松、それがしでもこうはいかないぞ。キンキラキンのペッピーハン、あの耳取ってよ。私は急いでいるんだ。うるさい。どうだ、男なら憧れるであろう。気にすんな、しくじりくらい誰にでもあるさ。すげえ爽やかな気分だぜ。新しいふんどしを履いた正月元旦の朝のようによ。警備、もうここでクラス晴らしませんの。なんだかね、蚊帳の外には飽きたんだ。アズド、台所では食材を、戦場では敵を。皆様を寒空の下に迷わせはいたしませぬ。こちらの調子がよろしいようで。こういう時慌てた方が負けなんだよね。忍び殿の苦内を運んでいるのはそれがし。今日見たこと誰も信じてくれねえよな。さあさあ皆さん、
寄り切って参りましょう。ああ、松様に説教されたいな。同じ陣営でよかったと心から思いまする。嫌な予感を払え。今は慎重に進むんだ。押されてる。俺たち押されてるぜ。今の状態ちょっとまずいかも。追事の黒煙までに勝負をつけますれば。秋は全てが美味しゅうござりまする。俺にも一発打ち上げさせてくれよ。おお、ギリちゃんなら大歓迎やって。空の花火はまさに無敵。つまりあの花火は俺、俺は花火で無敵。無敵班、アンさん花火し向いてるで。いつの時代も俺は無敵。すっげー腕っぷし。でも頭の方はどうかな。それがしできることなど何もないではないか。はいはい、並んで順番に相手するよ。俺が無敵になったいきさつを教えてやる。越後は上田の将に生まれ、そして俺は無敵。栄養に活力、感謝に愛情、ご飯とは心身を育てるものにござりまする。忘れられない限り。無敵なのに打ち上げられた。まことにお美しゅうござりまする。刑事、あなたも見ていますか。なおエメ、体を張って余興を見せるなんて。だが私にだってあの花火がある。くそ、私が不甲斐ないばかりに。喧嘩は得意なのだろう。早く追い払え。はてさて、厳しくなってきたかな。それ以上失敗したら怒られるぞ。暴れん坊は牛車に乗せて送りか。ああいう頑張りや、一人は必要だよね。絶景かな、絶景かな。よっ、日本一。刑事に私をからかうんじゃない。刑事から聞きました。主への思いに料理の腕、忍び殿はきっと素敵な奥方になりましょう。松目の武芸は浅漬けにござりませぬ。どうか油断だけはなさりませぬよう。お任せあれ。松目の技量、とくとご覧遊ばされませ。刑事、いつになったら前田に帰るんだ。敵方の兵士とは例えるならば魚の小骨、油断しては痛い目に遭いまする。剣心様が楽しみにされていた催しを。縁も竹縄、人の営みは荒縄ってね。今夜はなんか恋しい夢が見れそうだよ。炎はええ、過去をみんな焼き尽くしてくれはる。俺たちは凡人、大将が特別なんだって。わかった、死んだふりすればいいんだ。うん、you
祇園精舎の鐘の声、サラ宗樹の花の色。おかげさまで今宵もうまい酒が飲めまする。雪景色はお…あんた、もう少し粋に楽しんだらどうだい。空の花には黙って見とれるもんだと思うよ。狂うまでもなく、全ては明日がため。松見はいつでもあなたの味方ですよ。ただし、昼寝はなりませぬ。これが前田の、松見の決断にござりまする。これ終わったら一杯付き合ってよ。この戦終わりはきっと腹が減るな。そう思い、お米は炊き上げてござりまする。あっぱれにござりまする。次の喧嘩では俺が勝つよ。いや、ほんと共有開講。お国を大事と思うのは誰しも同じ。なれば、このひとときを遮るか。Kは実に愚かだな。静かだな。つくづく夜とはこうあるべきだ。松目が行きまする。広いものには服。なんたる技巧。どれほどの修練を積んだものか。くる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 回りすぎにござりまする。戦の作法をわきまえなさいませ。戦とは、例えるならば魚の焼き目。手慣れて気を抜いては大失敗いたしまする。毎回し、目に物見せてくれよ。人が破れる場面だけでは盛り上がらないな。あれが敵方の要ぞ。好きにさせるな。拙者もあのような活躍をしたいのだから。俺が生まれた意味、それはここで死ぬことだ。人間ごめんだ。売れるもの全てを傷つける。ジニーはこれきりにしておきたまえ。
欲界の位置を知っているかね。すぐ隣だよ。お願い、ガクローマル。俺は一人あらず、もののけにそういない。中学か、まったく同じ人とも思えぬことだ。これぞ前田がつないだ心にござりまする。この世で最も強い感情、あの人はそれを司る。松永様の向かう先、どこへでも参ります。どうにも私は感情の数が少ないらしい。見事なお手前で。マリを放られたならば返すのが礼儀だな。風情を返せぬ剣は誰よりも罪深い。刑が訪れるまでつまびきながら待とうか。思いに浸る猶予もない。拙者もあのような活躍をしたいのだがな。松様に説教されたいな。良きものです。飛べ、タローマル。夜闇には明けがよく、我らに名前は。昼の正体を知っているか。少し眩しいだけの夜、この墨色と何ら変わらない。お前は我らを恐れるか。狂うまでもなく、全ては明日がため。我らはお前を恐れない。あっぱれにござりまする。これが前田の松目の決断にござりまする。次は祭りごとでも覚えるか。恐れるとすればただ一つ。いや、言うまい。次は長々と生きてみるか。次は友でも求めてみるか。死神殿らが倒れたか。次なる蜂はこの俺か。お腹がグーとなりますれば、いち早く決着をつけまする。あいつら路頭に迷う。さあ、怪我をした方はここでお休みくださりませ。兵をぶつけるだけ損ずるか。する。いざ勝負。貴殿と拙者の一騎打ちなり。持ち帰ります。控えおろう。この方はカロン御大将。お願い。偽らぬ善か、あるならば見てみたいものだ。いつの間にあんなところまで。六方から囲み、同時に打ちかかるのだ。
台所では食材を、戦場では敵を。あの方に会いたいのならばこのまま進め。昨夜 K が倒れる夢を見たよ。おそらく正夢だ。静かだな。物を思うにはこの上ない時間だ。 K も目を閉じ何かに思いを馳せるといい。物によっては私が譲り受けるとしよう。忠告だ。君は一度善を疑ってみるといい。デバイス、ドローマル、なんと冷たい目。どのような世界を見ておられるのでしょう。お腹がグーとなりますればいち早く決着をつけまする。 K の音色を響かせたまえ。風情を介さぬ K は誰よりも罪深い。この体ももう持たないのか。どうしたものかな。戦とは例えるならば魚の焼き目。手慣れて気を抜いては大失敗いたしまする。 K にはいつか贈り物を捧げるとしよの皆様、本日も昼毛はいつものごとく松特製名産何でもおにぎりにござりまする。こいつはいい。あれを試すにはおあつらい向きの相手だぜ。ここが鬼の隠れ家、秘密の砦だ。腰を抜かして見せやがれ。兄貴、松目が行きまする。こいつが新兵器暁丸よ。ま、現在制作中だがな。兄貴、こいつを出すのはまだ早いっす。まあ、悪そうなおもちゃにござりまする。早く片付けなさいませ。足が1、2、3。奪われた。
羽をかけた新兵器がこうなりゃ。やるぞ、完成版はまだか。悪いが、ここは俺のお気に入りでね。上祖壁軍の趣味が満載だぜ。あった、俺抜きで盛り上がってんじゃねえぜ。いや、のんびりしちゃいられねえな。夏はかぼちゃがおいしゅうござりまする。なあ、あんたも卑怯な手を使うのか。ジロー丸、暴れたいだけなら歓迎なんだがな。兄貴とあんたの一騎打ち、さすは死ねえ。持ち帰りまする。では五郎丸、勝って帰れば一番風呂にござりまする。よっしゃ、こんなの薙刀も立派な武芸の一つなれば。やるぞ、帰る場所を失ってもいいのか。持ち帰りまする。ここはすでに犬千代様の陣になりますれば、皆様、地面に境界線をお引きくださいませ。拙者の応援が功を奏したのか。暖かい海を探してやる。お前は寒がりだった。何をされてもそいつはくじけねえぞ。こういう時、慌てた方が負けなんだよね。やるぞ、気合い入れて声を出しやがれ。もっと、もっとだ。何個も布もまるで足りねえ。こんなところで木図にはなれねえ。出っ張りだ。残党ごとき拙者にお任せあれ。やるぞ、その息で敵討ちだ。兄貴、諦めねえ。俺たちの負けは海の負けだ。お手合わせ嬉しゅうございまする。死んでも仲間を見捨てるな、野郎ども。俺たちは兄弟、いや、それ以上だ。了解っす。広いものには服、家も天下、松戸屋は等しく幸せたるべき場所。俺の視界に入らねえよ。気をつけろ。この勝負、土に根付いたあんたが有利かもな。行けろ。波の隙間からあいつらも見ている。へい。やってくれるじゃねえか。だが、おしとら準備は万端でねえ。これぞ前田がつないだ心にござりまする。わかるぜ、丘が息苦しいんだろう。このまま引いたら二度と波に乗れねえ。あんた、鬼が怖くて泣いてんのかい。昨日は小手調べだ。本当の暁丸を節穴に焼き付けやがれ。赤い雲だ、変な顔もついてる。やるぞ、もう行ってみろ。
もっと金をつぎ込めや。守ります、シロー丸。やらどもとは言ってみろ。とんでもねえもん作っちまったぜ。俺たちはもう飽きよ、超特大のな。西白虎の角より迷い入れたるは男あり。松目は大きなマグロを釣りとうござりまする。犬千代様と今度また伺いまする。この調子で海の果ての大滝を見に行くか。逆に身ぐるみ剥がされてちゃ世話ねえぜ。海を制する者すなわち天下を制す常識だろ。お腹がグーとなりますればいち早く決着をつけまする。すまなかったと今さら謝っても遅いよな。戦場は台所と似たり寄ったりにございまする。どちらも松目が全力を尽くすべき舞台。あなたが来ることはズバッドーンとお見通しでしたよ。ここは私の海、ドーンと守りますよ。秋は全てがおいしゅうござりまする。お腹がグーとなりますればいち早く決着をつけまする。お急ぎを、援軍が迫っておりますぞ。こんな時はそう、逃避行だ。これが前田の松目の決断にござりまする。手加減はいたしませぬ。これもまた戦の作法。願わくば羽をください。飛んで逃げるために。犬千代様にかなう殿方などおりませぬ。物資もてんこ盛りだぞ。ざまみろ。悪い口なんてこと。ざまあご覧なさいとおっしゃいな。予言はここですよ。はい、一列に並んで。悪い予感は千歳の先まで吹き飛ばします。これ応援だけで疲れた。
まっすぐに進むことこそが勝ちへの道。もう我慢できねえ。逆襲のお時間だ。お客さんをもてなすの僕らも手伝いますよ。こちらに場所を変えませんか。なんと、もうあんな場所に。松様は戦国の母、おふくろも味。笑顔で挨拶したら見逃してくれるかな。時々胸の奥が痛くなるんです。なんでしょうねこの気持ち。姫御瀬が幸せであればそれでいいのですよ。こんな時はそう、ドローンです。守ります。シロー丸、秋は全てが美味しいござりまする。うむ、一時撤退です。姫御瀬に会うなら私の許可を取りなさい。いただきまする。出番よ、ドローマル。いただきまする。何をしておるか。力を振るえよ。やっぱ俺進む道間違ったんだな。今日は一段と予言希望者が多いの。広いものには服持ち帰ります。必ずや皆様を一家のもとへお返しせねば。海が荒れると占いに出ていました。ひょっとしてあなたのことでは。幸福ならば今のうちにござりまする。水事の刻限までに勝負をつけますれば。進め我が軍の誉れたる兵士たちよ。俺にできるのはとっておきの悪口言うくらいだぜ。外の者は血気盛んじゃな。今日見たこと誰も信じてくれねえよな。火の旗きれいに洗濯しといてよかった。かっこいいですよ。うん、おう、大将にはやると言ったらやる凄みがある。松目の技量とくとご覧遊ばされませ。おもてなしはいかがでしたか。みんなのんきでおちょこちょいなんですよ。ようこそ。ご覧あれ、敵方承知、意気承知。陣は取るもの、守るもの。これもまた戦の作法にござりますれば。女の薙刀も立派な武芸の一つなれば。今回も頼りにしてます。ズバッと。お任せくだされ。どれどれ、お客さんはこちらから。わかった、これは正解のない詰め子だ。ああ、今度前田が家へ遊びにいらっしゃいます。犬千代様も皆も大歓迎いたしまする。かけろ、次郎丸。ここは松の冷静さが物を言いそうだ。犬千代様のたけりも物を言いますれば。本分は貫いてこそ。皆さんに
ご加護がありますよ。えい、ペルシア様に。大丈夫、きっと助けてくれますもん。戦が終わったら、たんとごちそうを作りまする。最終決戦。キャー、まっこといい湯ね。おまはんもこの硫黄泉に浸かればよか。ここは老いの海。さあ、老いが見つかるかの。ここは硫黄泉。おにします、どこに隠れた。松目の武芸は浅漬けにござりませぬ。怖くてたまらねえのに心が躍る。行ってご指南お頼みします。松目の技量、とくとご覧遊ばされませ。時の流れは見やる、語り部となる気はなか。守ります、四郎丸。敵方の兵士とは例えるならば魚の小骨。油断しては痛い目に遭いまする。おまはんら、逃げを撃つなら今しかねえぞ。若きがこうまで育っとったとはの。これが前田の松目の決断にござりまする。なんたる硫黄泉へと逃げ込んだと。恋ヶ島津の真骨頂じゃ、探ってみせい。お手合わせ嬉しゅうございまする。手応えのなきこと、まるでおかゆのよう。たかが妻ではござりませぬ。松目は前田が、犬千代様が妻。大将、おめでとうっす。記念に署名ください。うちの軍も栄養管理してほしいな。軍を祈る。いざ進撃。おまはんの生涯をその一戦に乗せりゃよか。拙者もあのような活躍をしたいのだがな。おまはん、えらく鼻が利くとね。奪い返す、目に物見せてくれよ。腹ペコでは負けにござりまする。食べねば戦はできませぬゆえ。いいか、俺たちは俺たちができることをやろう。なんと早すぎて決着を見逃した。3、2、1、かかれ。おげに楽しかもしさ。はよう来い、おまはんと戦いたか。
時任せよ。滅ぶ方物にせんね。異彩承知。進め。今から俺たち快進撃。恐れるのは死じゃなか、残せぬことよ。弟子入りして。これも戦流れの形かと。俺の必殺技効きやしねえ。さあオマハンラ、今こそ芽吹く時じゃ。へい。マツメも改めて覚悟を決めましょう。今日の兵糧弁当何ですか。ほうほう。まあすくすくと育ちましたね。皆の者、ここは一つ拙者に任せ。やってんです。これその門は手強か。どうしよう。絶対に勝とうぜ。負けたら先はねえ。閃光がネギを背負って現れたわ。お腹がグーとなりますれば、いち早く決着をつけまする。またすごいものを見せていただきました。またこの台まで貴様を。一番の今日より一献の酒。俺の必殺技海底版効きやしねえ。行けセイラン、おいの命は振りかざせ。少しずつ詰めていくぞ。焦ることはなか。鬼島津殿には長生きをしていただきとうございます。千人でも万人でも押しかけてくるがよか。これが前田の松目の決断にござりまする。本分は貫いてこそ。分かってても止まりやせん。それが次元よ。あっぱれにござりまする。そこで気を緩めるか。まだまだ青い。手応えのなきこと、まるでおかゆのよう。なぎなたを落とすまで負けではありません。いただきまする。拾い物には服。チーマス殿、もしや引き時を探して。松目も改めて覚悟を決めましょう。まっすぐに進むことこそが勝ちへの道。イルチオ様に。オマハンの未来はおいの屍の先じゃ。犬千代様にござりまする。前田利家が妻松、内外問わず振るいまする。
関ヶ原の戦い天命。皆様、臆することなく参りましょう。切り開いてきた道が自信となりますれば。橘、鬼島津、腐敗無双の先陣となれ。貴様もだ。逃げるなよ、勘弁。へえ。決戦だ。私は貴様を許しはしない。さよう三成、あれを許すはためらわれるな。これが終わったら一緒に船で帰らんね。はい、手前の船で共に。すんません、俺たちがかなうわけないっす。石田殿に傷をつけることは手前とこの雷霧が許しません。行くぞ橘。秀吉様のために雷霧を振るえ。これ以上この若者の未来を傷つけるんなら老いを切るがよか。鬼島さん、なぜ貴様が私を。守ります、四郎丸。犬千代様にかなう殿方などおりませぬ。これは真価を問われるところですな。広いものには服。好みこそ真の国崩しとお思いください。松目も改めて覚悟を決めましょう。受けてはならぬ、あの一撃だけは絶対に。お手合わせ嬉しゅうございまする。おまはんの術研ぎ澄まされとるの。足腰は家事炊事でも鍛えておりますれば。炊事に行くさ、疲れてないか。何の手慣れた習慣にござりまする。手前は武士でしかあれませんでした。小生の気持ちを考えてくれ。少しでいいから。うわ、押すな。お前が先だろ。前田が財産を。崩されるばかりではなしと示すがよか。お腹がグーとなりますれば、いち早く決着をつけまする。前田が財産。おまはんの未来は老いの屍の先じゃ。いただきまする。白いものには服。我らは西軍、豊臣の意志を継ぐ者なり。松目の敗北は犬千代様の不明よ。いざ。そうがむしゃらにならずとも。たまに全部面倒になるんだよな。穴蔵生活長かったからな。慌てるな。つぶさに戦況を報告せよ。刀も鍬も等しく大事、そう思いまする。畜生、守れなかった。3、2、1、かかれ。良い組み合わせよ。さながら水と油か。もちろん小生が水なんだろう。守ります、四郎丸。今日は悪趣味、クソ悪い。将来淀み腐りてソワとなる。
今日の淀みを知りたいか。我さえも知らぬ。松目の技量、とくとご覧遊ばされませ。案ずるな、我の野郎の呪いしかない。よう、前から忠告しようと思っていたんだ。お前さんの趣味は最悪だな。くそ、せめてこれを外してから。そのものこそ私の呪詛の一つとしよう。振るうまでもなく、全ては明日がため。待つ、絶対に無理はいけない。まあ、それは犬千代様も同じにございまする。つがいが割れたか、中身はこぼれ譲ったか。まっすぐに進むことこそが勝ちへの道。見事なお手前で。我は死ぬのか、残していくのか。なぜだ、私が一体何をしたんだ。ああ、途中まで人数数えられてたのに。あんた、生き血でもすすって強くなったか。松目の敗北は犬千代様の不名誉。いざ。許さない、許さない。この世の全てを許しはしない。見ませい、敵軍が海のごとく叫ばせる。ああ、松様に説教されたいな。松目の武芸は浅漬けにござりませぬ。いただき広いものには福。それで英雄を語るつもりか。おごるな。いや、繰り返してなるものか、あの絶望の日を。松目の技量、とくとご覧遊ばされませ。怒りであれ、憎悪であれ、まっすぐなお人柄とお見受けいたします。敵方の兵士とは、例えるならば魚の小骨。油断しては痛い目に遭いまする。殺せ、あの方の元に送ってみせろ。振るうまでもなく、全ては明日がため。秀吉様の狩りなお、なぜ止められると思った。本分は貫いてこそ、これが前田の松目の決断にござりまする。秀吉様、まだ許可を得ていないのに。一つの大きな家、民は一つの大家族。この家の幸せは
末永くお守りいたしまする。